倦怠感で腕も痛いし、ほんま自由に動けんわ。こんなコロナワクチン注射後の悩みと行動力、気力まで失ってしまったセルフケア教室を学習している生徒の皆さん、ここでこのコミュニティの皆さんにお伝えせなあきません。倦怠感と腕が痛いからってこのように痛いところを揉んだり、無計画な運動療法をしたり刺激してみたりです。これほんま飽きません。そして余計興奮してぐったりします。まずは家で寝ながら一緒にやりましょう。すごい戦わない格闘家整体師のノブです。戦わんでええから倦怠感と痛みと戦えよと思ってる皆さん、実は相撲をやって体がボロボロで倦怠感と肩を痛めて引退しました。今回は私の考える寝たままできる腕から肩甲骨、背骨までを支える専門的な筋肉の構造を利用し、ワクチン注射後の倦怠感と痛みを解消するセルフケアの学習になります。これ寝たままできるのでめちゃめちゃ簡単です。私も肩の手術の後遺症で痛みと倦怠感で動けなかったので、気持ちは痛いほどわかります。ワクチン注射後の後遺症状としては、打ったところの腕を触ると熱っぽい、そして腕の痛みや肩が動かず、自己制御が働き、自律神経が乱れ、倦怠感が出る特徴があります。ですが倦怠感で休みたいけど義務のように日常生活で行動しないと飽きませんよね。ここでこのコミュニティの皆さんにお伝えせな飽きません。倦怠感と腕が痛いからって専門的にやってほしくない行為があります。このように痛いところを揉んだり、倦怠感を何とかしようと無計画な運動療法をしたり刺激してみたりです。これほんま飽きません。そして余計興奮してぐったりします。まずは家で寝ながら一緒に計画を立ててやりましょう。ここでワクチン注射後の倦怠感と腕の痛みの原因をお伝えさせていただきます。ワクチン注射、専門的には筋肉注射では肩の三角筋という部分によく打ちます。そこの筋肉に注射を打つので腕に炎症が起こり、痛みで自己制御が働き、腕につながる肩甲骨、背骨をロックします。そして三角筋という筋肉は腕を上げる筋肉でもありますので、腕が上がりにくくなってきます。ここで格闘家整体師ノブ流の考える倦怠感と腕の痛みを解消する論理としては、今回は寝たまま腕につながる肩甲骨から背骨を支える2つの専門的な筋肉を刺激するセルフケアをし、腕の痛みや自律神経も整えて倦怠感も解消していきます。その1つ目の筋肉、肩甲骨の裏から肋骨につく筋肉、肩甲骨から体幹を支える構造の前鋸筋という筋肉です。2つ目の筋肉は背中側の背骨から肩甲骨につく肩甲骨と背骨を支える構造の菱形筋という筋肉です。ここに対してセルフケアをし、腕から肩甲骨、背骨を支える構造に関与する筋肉を刺激し、骨格の動きを安定させます。それにより腕から全身の血流もこのように良くなり、三角筋の炎症や緊張が収まり、腕を上げる役割もカバーできます。そして背骨からは自律神経の神経もこのように出るので、腕から背骨の動きや柔軟性も安定するので、興奮していた自律神経も整います。結果三角筋の炎症、そして腕から肩甲骨、背骨まで支える構造に関与する筋肉も刺激でき、自己制御されていた腕から肩甲骨、背骨までのロックも解除できるので、体全体の調整役の自律神経も整うし、倦怠感や腕の痛みまで解消していくんですね。これが腕の痛いところを刺激したり、倦怠感を取ろうと無計画な運動療法をしてみたり刺激するのは飽きませんという理論はこのことなんです。ほんま無理したら飽きませんよ。それでは早速寝たままセルフケアを実践していきましょう。めちゃめちゃ簡単です。
まず1つ目、前鋸筋からです。手を少し前に出します。そして肘を曲げて手のひらをこのように両肩のとこに置きます。そのまま斜め上の方に肘をこのようにグッと出します。そうすると脇腹のところに力が入りますので、その状態で10秒間、10秒かける3回。ではやっていきます。ぐーっと斜め上の方に出していきます。そして脇のところに力入った状態で1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。もう一回いきますよ。ぐーっと1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。これほんと腕上がる範囲で全然構わないですからね。そしてほんと無理は禁物です。10秒かける3回じゃなくて10秒間でも構わないです。それを何回かに分けてやっていただいても全然いいので。ではラストいきましょう。ぐーっと1、2、3、4、5、6、7、8、9、10です。では次は両頸筋です。まず肘を曲げて手のひらを自分の方に向けます。そして両方の肘をこのように下につけます。そしてつけたままの状態でここですね、胸を上にぐーっと上げます。そして肩甲骨を少し寄せるようにするといいです。そうすると肩甲骨と背骨の間のところに背中側に力が入りますので、その状態で10秒間、10秒かける3回です。ではいきますよ。肘ついてぐーっと肘を押して肩甲骨寄せます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。楽にします。もう一回ゲット。はい、上げて1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。ほんと無理しないでくださいね。全然先ほど言ったように10秒間でも全然いいですので。ではラストいきましょう。グッとつけて上げます。肩甲骨寄せてね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10です。でもこれ上向きになるとやっぱ辛いっていう人もいるんで、横向きでできるやり方もお伝えします。では横向きの場合の前鋸筋です。一緒で手を少し前に出します。そして肘を曲げて反対の肩のところにこのように手を置きます。そのまま肘を斜め下ですね、このような形でグッと出します。そうすると脇腹のところに力が入りますので、その状態で10秒間、10秒かける3回です。ではこれ10秒間一緒にやっていきましょう。ぐーっと1、2、3、4、5、6、7、8、9、10です。これ肩を置いてる手少しずれてもいいですからね。では次に両頸筋です。腕を伸ばして肘を曲げます。そして手のひらを自分の方に向けます。そのままの体勢で肩甲骨をぐーっと寄せていきます。そうすると背骨と肩甲骨の間のところに力が入りますので、その状態で10秒間、10秒かける3回です。では一緒に10秒間やっていきましょう。ぐーっと肩甲骨寄せます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10です。正確にはこれだけ、たった1分です。めちゃめちゃ簡単ですよね。ただどうしても動かないといけない時ってありますよね。そういう時は BCAA のサプリを取っていただくといいですよ。よく売ってるのがアミノバイタルやアミノバリュー、その他のリーズナブルな BCAA のサプリメントでも構わないので、いつもより多く飲むことをお勧めします。1日の BCAA の目安はだいたい 6000mg と言われていますが、動くときは1万とか1万2000とかにしていただくのもいいかなと思います。この毎日たった1分、これが自分らしい生活を取り戻す秘訣ですからね。ここまで注目して見てくれた生徒みんなの高評価、チャンネル登録、応援コメントが私の最大の原動力になります。悩みや痛みに関する質問ややってみた感想など、
ぜひコメントくださいね。最後に私が思う専門的なセルフケアをすると柔軟性の能力も上がりますので、後におすすめなストレッチを一緒にやってお分かりしましょう。まず腕をこのように後ろに引きます。そして肘を曲げます。次に手のひらをこのお尻もしくは骨盤のあたりに置きます。そのまま横向きに腕をつけます。そのままの状態でこのような形で天井の方を向いていきます。そうすると脇腹のところや胸の前のところが伸びてきますので、その状態で30秒です。これ別に後ろに枕とか置いてそんなに倒さなくても全然いいです。軽く伸びてるぐらいで全然構わないです。これをすると姿勢改善にも関与して、さらに腕から体幹の血流の循環も良くなるので、合わせてやってみてちょうだい。それではまた次回お会いしましょう。